ハンドメイドきよちゃんです。今回はこちらの湯沢屋さんのピュアウールを使って編んでいきます。色番は103番のオフホワイトになります。ウール 100%、標準ゲージは18面25段になります。糸長が54メートル、重さが 30g になります。かぎ針は7号針を使用します。完成作品がこちらになります。はい。総丈が約55センチ、身幅が49センチになります。襟の開きが19から20センチ。で前身頃のこの下がりが4センチぐらいになります。こちらの、腕のこの開きの丈が約20センチになります。後ろはこんな感じになります。綺麗に収まっていると思います。透かし模様で春らしいベストが出来上がりました。中から糸を出して、裾のリブ部分から編んでいきます。少し糸端を残して針に糸をかけて糸を引き出して、小指でこのように持って、向こうが長い方を引っ張るとこの輪が縮まりますので、ここから、鎖を編んでいきます。1、2、3、4、はい、鎖を10目編みました。そしたら、立ち上がって鎖1目編んだら、ここが10目目の最後の目の裏山になります。ここが鎖で、この裏側の裏山のこのポコッとしたこれを拾って細編みを編んでいきます。針に糸をかけて、針に糸をかけて、この2本を引き出します。最初の目にマーカーを入れておきます。同じこの裏山を拾って細編みを編んでいきます。2、3、はい、10目編みました。そしたらまた立ち上がり鎖1目編んで編み地をひっくり返して、このように目を拾って細編みを編みましたが、次からはこの目の向こう側の半目1本だけを拾って細編みを編んでいきます。はい、1、マーカー入れときますかね。はい、目の向こう側半目2、3、9で、最後は、目を拾う形で1目細編みを編みます。はい。でこの繰り返しで編んでいきます。立ち上がって、向こう側半目細編みマーカー、向こう側の1本だけを拾って細編み
3、4、5、6、7、8、9。編んだら最後は、目を拾って細編み。はい。繰り返していきます。はい。このように編んできました。そうすると長さが45センチ、46センチぐらいになります。そして一段細編みを編むので、どちらを表にしてもいいと思うんですけど、この糸端、両方とも糸端が同じ方向にあるんですけど、これを一回カットして、こちら側から一段編んでいきます。一段編んで、こちら側が表になるようにします。あんまり気にならない方は、そのまま切らずに、編んでくださってもいいんですけど、切らずに一段編んでいくと、こちら側が表になる感じで、この目がこう、カタカナの歯みたいな形にこう、逆、こういう感じにしたいので、こう V のような感じにしたいので、ここで一回カットして、こちら側から編んでいくようにします。一段に一目ずつ編んでいきます。このように2本拾って立ち上がりを一目編んで、この糸端を一緒に編みくるんで細編みを編みます。はい、そしたら次は、この山のところに針を入れて細編み。次は谷のところに針を入れて細編み。一段ずつこのように2本拾う感じで針を入れて細編みを編んでいきます。谷のところ79目細編みを編んでいきました。最後この谷の部分で編み終えています。ここから模様編みの1段目が始まります。立ち上がり鎖3目編んで右を繰り返して針に糸をかけて、この最初の目は飛ばして次の目に長編みを編みます。針に糸をかけて2本引き出して針に糸をかけて2本引き出す。はい、で最初の、立ち上がりの3目の3目目にマーカーをしておきます。これが長編み1目分になるので、最初の目マーカー入れておきます。そしたら鎖3目1、2、3目編んで1目、飛ばしてここに細編みを1目編みます。そしたらまた3目立ち上がって1目飛ばして次のところに長編みを編みます。ここ3回編みます。1目ずつ長編みを編みます。3目編んだら繰り返しです。鎖3目で1目飛ばしてこ
ここに細編み1目、3目、立ち上がって1目飛ばして長編みを3目。はい。これの繰り返しで編んでいきます。最後に来ました。鎖3目で立ち上がって1目飛ばして長編み2目で終わります。はい。ちょっとこれで模様編みの1段目が終わりました。立ち上がり鎖1目編んで編み地をひっくり返したら、隅は細編み2目になります。細編み1目編んだらマーカー入れときます。隣の長編みのところも細編みを編みます。そして鎖4目。この鎖の部分を飛び越えて、この長編みのところに細編みで留めます。そしたら次は鎖を編んで、この目を飛ばして細編みで留めます。この繰り返しです。鎖4目編んだら長編みのところに細編み、鎖で飛ばして細編みで留めて鎖4目、細編み鎖細編み鎖4目。はい、こんな感じで繰り返していきます。はい、最後来ました。鎖4目編んで最後長編みを2目編んだところですけど、細編みを2目で終わります。最後立ち上がり鎖3目の3目目のここの目に細編みを編んで、これで細編み2目で終わります。鎖1目で立ち上がって編み地をひっくり返して、最初の目に細編みを編んでマーカーをして鎖3目、立ち上がったらこの鎖のところに長編みを3目編み入れます。編み方はこの模様の1段目と同じ編み方で、ずれた形になります。はい、長編み3目編んだら鎖3目で降りて細編み鎖細編みの鎖のところに即に入れて細編みで留めます。同じ編み方です。繰り返していきます。はい、最後に来ました。鎖3目編んで最後の目に、針を入れて細編みで留めます。そしたら4段目、立ち上がり鎖3目プラス鎖1目編みます。そしたらこの、長編みの最初の長編みのところに細編みを編んで鎖細編み、2段目の編み方と同じ編み方になります。で、この立ち上がりの3目目にマーカーを入れておくと分かりやすいと思います。はい、鎖は4目編んで細編み鎖細編みの編み方で編んでいきます。4段目の最後に来ました。細編み鎖細編みで長編みのところを編んだところで、最後鎖を1目編んでこの最後の目に長編みを編んで終わります。
はい。これで4段目が終わりました。そしたら5段目。立ち上がって、この1段目の編み方と同じ編み方なんですけど、1段目はこの細編みに編み入れていったので、ちょっと編み方が違うので説明します。鎖3目で立ち上がって、マーカー入れときます。そしたら、ここの三角のこの穴のところに側に針を入れて、長編みを編みます。1段目のここの部分になります。そしたら、鎖3目で降りて、この細編み、鎖細編みのこの鎖のところに側に入れて細編みで留めます。そしたら鎖3目で上がって、ここの鎖のところ側に長編みを編んでいきます。はい。あとは、前の編み方と同じですので、この3段目の編み方で5段目の最後に来ました。鎖3目で降りて細編みで留めて、鎖3目で立ち上がって、ここの、鎖3目プラス鎖1目のこの穴のところに側に針を入れて長編みを編んだら、最後この立ち上がり鎖3目の3目目、この鎖をこのままこのように2本拾ってもいいですし、この鎖の1本と裏山を拾う感じで、このように長編みを編んでもいいと思います。はい。そしたらもう繰り返しになります。この模様編みの2段目から同じ編み方ですね。立ち上がって細編み2目、鎖4目、細編み鎖細編み、この繰り返しの段になります。でしばらく編み進めていきます。はい。このように模様編みを26段編んできました。そしたら脇下の部分から、ちょっと目数を減らしてまっすぐ編んでいきます。ので、そのまま切らずに、つなげていこうと思うので、鎖を1目編んだら、ここ前段細編み2目になってるところなので、2目目に針を入れて、糸を引き抜いて、の最初の目引き抜いて、ちょっと鎖を大きめにして、この鎖4目の2目目ぐらいに引き抜いて、ちょっと大きめにして、この最初の鎖の目4目目の鎖目のところにまた糸を引き抜いて、こんな感じで引き抜き編みを2目編んでから、そのまま鎖を2目大きめに編んで、ここの鎖3目で降りていくところになるので、普通の鎖を3目編んで、全部で5目
鎖を編んで下がります。細編み、鎖細編みのところに細編みで留めます。はい、鎖3目で上がってまた普通の長編み3目模様編みに入ります。鎖3目で立ち上がってこの鎖のところに長編みで編んでこれで終わります。そしたら鎖1目で立ち上がって編み地をひっくり返して長編みの目に細編みを1目編んでマーカーをつけたら今度は鎖4目で、細編み鎖細編みでこの編み方で繰り返し編んでいきます。28段目の最後に来ました。鎖4目編んだらこちらの鎖の輪のところに側に針を入れて細編みで留めてこれで終わります。そしたら今度はここに長編み3目編み入れるところですので鎖3目で立ち上がって編み地をひっくり返してそのままこのように長編みを3目編み入れます。2、3目。そしたら鎖の部分1、2、3目で細編みで留めてまた鎖3目で立ち上がって長編み3目を編み入れていくこの繰り返しになっていきます。長編み3目編んだら前段の最初の目細編みのところに長編みを編んで終わります。そしたら今度は立ち上がり鎖1目編んで細編みを編んでマーカーを入れてもう一回長編みの最初の目細編み鎖で、最後の長編みの目に細編みではい細編み鎖細編みで鎖4目の繰り返しです。3、4はい。あとはこの減らしたところの編み方の繰り返しになっていきます。こちらも最後細編み鎖細編みでこの立ち上がりの3目目に細編みを編んで終わる形になります。4段1模様で、繰り返し編んでいきます。で後ろ身ごろはまっすぐ編んでいく形になります。はい、このように前身ごろ編んできました。模様編みを46段編んだんですけどここまでで43段目から4段このように肩の部分を編みました。こちら側からこちらと同じように編み進めてこの扇を1、2、3回編んでここの前段の細編み鎖細編みのところの鎖のところに細編みで留めて身ごろの模様編みの3段目と同じ形で編み終わるようになってるので、立ち上がり鎖3目プラス鎖1目で鎖を4目編んでから細編み鎖細編みの模様編みに入っています。
そしたら同じ鎖4目、細編み、鎖、細編み。で、こっちで戻ってきて、あとはこちらと同じですね。同じ終わり方になっています。なので、身ごろの編み方、またチャプターで見て編んでください。こちら側は切らずに、肩を、閉じるのに使います。こちら側は、ここの42段のところの、隅から、細編み、鎖、細編みのところが1、2、3、4つ目の細編み、鎖、細編みのところに、この鎖に側に針を入れて、糸を引き出して鎖を一目編んで、細編みを一目、同じところに編んでから鎖3目で立ち上がって長編み3目、鎖3目で細編みで留めていく、この編み方を編んでいきます。1、2、3、3つ編んで、あとはこっちの編み方の繰り返しの編み方でまた折り返して、で、細編み、鎖、細編みを編んで、鎖を一目編んで、ここで長編みを編んで終わっています。そしたら鎖3目で、立ち上がって、ここに長編みを側に針を入れて長編み一目編んでます。そして鎖3目で降りて、細編みで留めて、鎖3目で上がって長編み3目という形で、またこちらに戻って、で、最後は細編み2目、鎖1目、細編み、鎖4目、細編み、鎖、細編み、鎖4目っていう形できて、細編み、細編みで終わっています。そしたらこの右肩の方は、閉じ部分だけ残して糸をカットします。はい。これが前身ごろになります。後ろ身ごろはこのように下から編んできて、26段まっすぐ編んできて、ここで目を減らしてまたまっすぐ編んで46段、トータル46段編んで終わっています。こちら、そのまま閉じに使うので糸を切らないで置いてあります。そしたらここで一度身ごろをスチームに当てて形を整えます。はい、スチームを当てて形を整えたら、編み地の裏側にあるこういう糸端の始末をします。はい、適当に、裏側表に響かないように、縫い付けていきます。このように糸を割るように刺して、はい、こんな感じで糸端の始末をしていきます。ちょっと返しながら、糸を返しながら、こういう感じで編み地に縫い付けてカットします。同じように始末していってください。肩はぎをします。中を表にします。表側を中側にして、で、編み終わりそのまま残しておいたこの糸端で閉じていきます。ここが最初の
端の目になるので、針を入れてから向こう側に、入れてから刺して、で一回鎖を編んでいきましょうか。隣の目、細編みの目ですので、糸を引き抜く形にします。糸を引き出してそのまま引き抜く。そしたらここが鎖目になってるので、ここは鎖を一目編みます。これでこの鎖目を越えて、この細編みのところの目、こちらも同じように細編みのところの目に針を入れて、糸を引き抜きます。ここは鎖4目、1、2、3、4目のとこなので、4目鎖を編んで、あと同じです。ここの細編みを編んだところは引き抜き編みで、引き抜いて、鎖のところは鎖で飛ばして細編みのところを引き抜き、これでこちらまで編んでいきます。引き抜いて終わります。最後なので引き抜きを2回編んで終わります。で糸始末分だけ残して糸をカットして、これで肩の端が終わりました。こういう感じになります。はい。あとは糸端の始末を、今ここ編んだこちら側に1回針を入れてから、の耳のところにこう縫い付けるようにして、この鎖、端のところで鎖を編んだところにこのように、はい、完成です。反対側も同じように、こちら側はまた後ろ身ごろを見て閉じていきます。はい、こちらから肩を、閉じてきました。そしたらそのまま糸端このぐらい残ってますので、この襟元のところを編んでいくので、糸を切らずにそのまま置いておきます。先に、この脇を閉じていきます。こちらは、引き抜き閉じで、こちらは鎖閉じで閉じていきます。この、目の頭の下の渡ってる下のところ、細編みのこちらに針を入れて、閉じていきます。こちらもこの下のこのね、渡っている手前のこちらに針を入れて糸を引き出して引き抜き閉じで閉じていきます。ここじゃなくてこの下一目ずつ閉じていきます。ここじゃなくてこの下、ここではなくてこの下ら辺を拾ってこのように閉じていきます。こんな感じに閉じられました。はい。そしたらここも一段細編みを編んでますので、ここも引き抜きで
き抜いて、はい、ここから鎖を2目、鎖のところは鎖で2目で編んで、引き抜き、間隔を見て引き抜き2目、次は鎖3目ぐらいで、このところは引き抜いて、また鎖2目ぐらいで引き抜き、また隣の目針を入れて引き抜き、こういう感じでこの、鎖のところのこの、高さを合わせるように鎖を編んで、こう引き抜くっていう感じで、閉じていきます。はい、閉じてきました。鎖を3目編んで、1目最後引き抜いて終わっています。そしたら、そのままこの、袖の周りを、編んでいきますので、表を見て編んでいきます。はい、この脇下のところで、ここが目を減らした、身幅を減らしたまっすぐの部分になります。ここに鎖2目で立ち上がって中長編みを編んでいきます。もう糸が少なくなってきたので中長編みで編んでいきます。ここの細編みを編んだところ中長編み、ここ鎖2目の立ち上がりの2目目にマーカー入れときます。あとはこう目を拾って中長編みをあと2目編みます。1、2目。そしたら、鎖目のところ、逆だったら、長編みのところですね。ここのところに2目中長を編み入れます。はい。そしたら、ここの細編みのところに中長1目編み入れて、またこの長編みだったり鎖のところは中長を2目編み入れます。これが一応縁編みという形で1段編んでいきます。ここは細編みのところ中長1目、中長2目、中長1目、はい、この繰り返しで編んでいきます。まっすぐ降りてきて、またこの身幅減らした部分のまっすぐなところに来ました。2目中長をこの穴に側に編み入れて、最後、こちらの細編みかな、止めたところ編んで、こちらも1目編んで、最初の目に引き抜いて、これで
はい。そしたらここの耳のところでこの糸端の始末をします。反対側も同じように脇下を閉じて最後中長編みで縁編みをします。この襟の周りも中長で縁編みしたいと思います。この、肩のところ閉じたところをそのまま使っていきます。鎖2目立ち上がって巻かしておきますか。はい。この鎖の手前のところ1目中長編んで鎖の長編みですね。長編みのところ2目中長を編み入れます。こう鎖の立ち上がりのところなのでまた2目中長を編み入れました。ここは肩のところでここまっすぐなってるところになります。でここ細編みのところですけど、その横のこの、穴のところに中長を1目編んで、でこっちの身ごろのまっすぐのところに入ります。鎖のところ鎖4目のところを、中長3目編み入れて、で細編み鎖細編みのところ、ここも3目1目ずつ細編みのところ鎖のところ細編みのところで、はい、こんな感じで編み入れていきます。はい、一周編んできました。このね長編みというか立ち上がりというか、そこのところに3目中長編み入れて、あとここの最後のところ1目ずつ拾って、中長を2目編みました。糸をカットしてはい、最初の鎖のところの目に針を入れて、この裏側閉じたところでいいので耳の、閉じのところに縫い付けて、はい、戻る感じで、これであとはスチームを当てて形を整えます。こっちの袖の方もスチームを当てて形を整えてください。完成になります。はい、してみました。こんな感じになります。ちょっとフード付きの服を着てるので、フードを下ろすとこんな感じになります。はい、丈もちょうどいいぐらいの、短くもなく長くもなくちょうどいいサイズかなと思います。10玉で出来上がりました。残りはこのぐらいしかありません。10玉編み切りました。ぜひ編んでみてください。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。ご視聴ありがとうございました。